頑固な汚れって手洗いじゃないと落ちないのよね。アイリスの洗濯機ウォッシュなら頑固な汚れも落ちるんです。スピード浸透ダブルシャワーで洗剤を素早く浸透。ガチ落ち極渦洗浄。泥汚れも油汚れもシミ汚れも落ちてる。使いやすいデザインで洗濯物が入れやすい、取り出しやすい。アイリスオーヤマ全自動洗濯機ウォッシュ。アイラブアイデア。